になった今、私たち光の末裔ももう存在する必要がなくなりました。お日様。さよなら。光の末裔の最後。政権もある。残念ながら、二人の巫女が揃って。もう過ぎたことだ。これからは我々があるはず。そうだな。行くのか。ああ。いつか。さあ、そいつはわからねえな。だけどよ。これはダメですな。魔法科学の粋を集めても、我々の手で守るしかない。はい。やはり、光の巫女を失う。はい。アルハザードをめぐる戦いは絶えることがない。俺の剣を受けてみろ！本気出しちゃおうかな。切り捨てごめん。我が魔力の一端を見せてやろう。
私の強さと美しさをその目に焼き付けな。受けてみるがいい。火流流星波。遊びは終わりだ。
ほど。すまん、エグベルト。だけど、ラングリッサー、伝説によると、来やがったぞ。待たせたな。たった3人だと？雑魚ばかりが集まっても怖くはねえんだ。我々、四天王。面白い。レイガル。我が命に従い、その姿を現せ。守りたまえ。かの者を守りたまえ。わずか3人の部隊に城に、裏切り者に容赦。エルウィン、貴様がどういうつもりか。ラングリッサーがあれば、大陸統一。確かに。たったやってみせるさ。そうか。伝説の聖剣。